こんにちは。チベットテレビのテストもです。チベット This Week では、チベットやダレイラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。チベット人居住担当官及びヨーロッパの平和運動家たちがダレイラマ法王に謁見しました。ダレイラマ法王はネパール西部を襲った大地震について、ネパール首相に哀悼の意を表しました。ダレイラマ法王はモンゴルの新カンバラマであるゲシ実ンドルジ氏の信任を祝福されました。中央チベット政権第16回内閣は第5回常設戦略委員会を開催しました。ペンバツリン主席大臣はチベット人コミュニティの文化的回復力の強化プログラムを発足しました。中央チベット政権財務省はチベット人コミュニティにおける女性のエンパワーメントに関する対話を開催しました。チベット亡命議会のドルマツリンテカン副議長は南アジア国会議員代表団の一員としてドイツを訪問しました。チベット事務所キャンベルのガンマ審議代表は中国訪問中のアンソニー・アルバニージャオーストラリア首相にチベット問題を提起するよう要請しました。チベット人居住区役員は第15回情勢会議を開催しました。文部大臣はエモリーとチベットのパートナーシップ25周年を祝うメッセージを送りました。ヨーロッパ地域の BTAG は戦略会議と人権擁護トレーニングを開催しました。今週の水曜日、ダレイラマ法王はソフィア・ストリル・レーバー氏率いるヨーロッパからの平和運動家のグループとご自宅で会見されました。法王はグループへの挨拶の中で人類の一体性について語られ、その後、気候危機や宗教がどのように世界の未来に影響を与えることができるかについてグループからの質問が続きました。また今週の火曜日、法王は中央チベット政権内務省が主催した第15回チベット人居住担当官行政会議に出席するためダラムサラに滞在していた45人のチベット人居住担当官が法王に謁見しました。今週の月曜日、ダレイラマ法王はネパールのプシパ・カマル・ダハル首相に手紙を送られ、先日、ネパール西部を襲った大地震により人命が失われ、多くの負傷者が出ていることに悲しみを表明されました。法王は連帯の印として、救助・救援活動のために義援金を寄付されました。また今週の月曜日、ダレイラマ法王はモンゴルの主要な仏教僧院であるガンデンティチンリン僧院のカンバラマに新たに選出されたゲシ実ンドジ氏に手紙を送り、信任を祝福されました。法王は手紙の中で、ダルマは非暴力と慈悲に根ざしているため、人類の幸福に貢献する大きな可能性が秘めていると述べられました。法王は高齢のため退任するカンバラマ・チュジャムツォ氏に宛てた別の手紙の中で、研究、学んだことへの考察、理解したことへの瞑想に基礎を置くブッダの教えへのアプローチを促進したことを評賛されました。今週の水曜日、中央チベット政権第16回内閣はダラムサラで第5回戦略委員会を開催しました。この3日間にわたる2年に一度の会議では、過去4回の会議で決定された施策の実施のその後を調査し、さらに現在進行中の戦略的プログラムの進み具合を議論し、委員会の目的に沿った今後の人権擁護の取り組みについて議論を行います。2023年11月6日、中央チベット政権のペンバツィン主席大臣は内閣事務局において宗教文化省が開催し、米国国際開発庁が資金を提供するプログラム、チベット人コミュニティの文化的回復力の強化を開始しました。主席大臣は開会の挨拶で、このプログラムの幅広い範囲とその意義、特にダレイラマ法王のビジョンとの関連について集まった人々に説明しました。さらに時代に合わせてデジタル化することで貴重な写本を保存する必要性を強調しました。
この3年間にわたるプログラムは、チベットの宗教、文化、言語を保存、促進し、国際的な場において独特の文化的アイデンティティをさらに高めようとする野心的なプロジェクトです。教育ソフトウェアの開発会社であるムラムチベタン IT リサーチセンターは11月6日、中央チベット政権の指導者たちが見守る中、チベット舞台芸術研究所でムラム人工知能を発表しました。ムラムチベタン IT リサーチセンターの創設者兼最高経営責任者であるゲシ・ロプサンムラン氏による開会の挨拶の後、このソフトウェアの新機能が紹介され、最近世界中で大きな注目を集めている人工知能の世界でデビューを飾りました。このいち早いチベットの人工知能ツールにより、ユーザーは機械翻訳、光学式文字認識、音声テキスト、音声合成モデルの4つの主要な機械学習モデルにアクセスすることができます。中央チベット政権財務省の女性のエンパワーメントデスクは11月6日、ダラムサラで3日間のチベット人コミュニティにおける女性のエンパワーメントに関する対話を開催しました。ベンバツリン主席大臣は主賓として挨拶し、この対話が第16回内閣にとって就任後初の女性のエンパワーメントに関する会議であることを紹介し、また出席者に対しチベットの社会環境に適切で実践的な回答を整理し、女性のエンパワーメントに関する現行の政策を見直すための提案ができるよう、議論に心から参加するよう促しました。さらに主席大臣は時代とともに前進し、社会的性別であるジェンダーに基づく暴力に関連するすべての状況を終わらせることがチベット社会にとって重要であることを語りました。特別ゲストである米国国際開発庁の総合開発局次長のプナム・スミス博士は、チベット社会がこのような会議を開催することで議論や対応の取りまとめが可能になることを称賛しました。この3日間の会議では、中央チベット政権における女性のリーダーシップ、一般女性のリーダーシップ、女性の心と体の健康、教育とジェンダー、法とジェンダー、女性に対する暴力などのテーマについて話し合われました。チベット亡命議会のドルマツリンテカン副議長は、南アジア国会議員代表団の一員として11月5日から11日までドイツを視察しました。代表団の他のメンバーは、インドのスジート・クマル議員、スリランカのスダルシニ議員、ネパールのナギナ・ヤダブ議員、モルディブ民主党のアリ・アドゥ市長、ブータンのツリンソム議員、インドのブリジェンダーシン議員で構成されています。ドマツリンティカン副議長はチベットとチベット人に関する問題を提起し、尊敬するドイツ政府高官の注意を喚起し、チベット亡命議会を代表してアピール文を提出しました。チベット情報事務所キャンベラのカマシンゲ代表は、オーストラリアのアルバニージ首相が中国を訪問する前日に手紙を送り、習近平国家主席をはじめとする中国共産党指導者にチベットの問題を提起するよう促しました。カルマ代表は10月30日付の手紙の中で、チベット国内の危機的状況、中国の抑圧的な政策と治安組織の下でのチベット人のアイデンティティに対する脅威について言及しました。カルマ代表は首相に対し、チベット情勢に関するオーストラリアの懸念を強調し、長年の中国・チベット紛争を解決するため、ダレイ・ラマ法王の代表団と中国政府との対話の必要性を訴える強い声明を発表するよう求めました。また、オーストラリア最大のチベット支援団体であるオーストラリアチベット評議会は、アルバニージ首相に対し、中国政府の手によってチベットで起きている人権侵害について、中国滞在中に中国政府の担当者と話し合うよう要請しました。中央チベット政権の内務省は、関係地州にて第15回チベット人居住担当官会議を開始しました。開会式ではペンバツリン主席大臣が現在の内閣の福祉政策に関する問題について演説を行いました。
出席大臣はチベット居住区事務所が中央チベット政権の公務員のガイドラインとして第16回内閣ビジョンペーパーを参照していることを強調し、それゆえその核となる考え方について簡潔に語りました。彼は真実性、透明性、検証の規定を遵守して働くことが居住区事務所が責任を果たすための重要な原則であると強調しました。バンデン・トゥドゥブ秘書官は冒頭の挨拶で、この会議の目的はそれぞれの居住区で後に実施するために居住区担当官の任務に関するブリーフィングを集め、亡命チベット人の福祉に関する提案された議題について定期的に審議することであると述べました。南ゾン、シムラ、ラダックの出席代表役員を含む45人のチベット人居住区担当官が会議に出席しました。今週の月曜日、中央チベット政権文部省のタラム・ロマチャンラ大臣はビデオメッセージの中で、エモリ大学観想科学慈悲に基づく倫理センターがダライラマ法王との25年にわたる長年の協力関係を築き、南インドのジプロセリン総員との提携したことを祝福しました。大臣は長年にわたり多くのチベット人教育者を C ラーニングの認定ファシリテーターに育成してきた同センターの支援に感謝し、これまでに62校から1万5,000人のチベット人生徒がこれらのトレーニングの恩恵を受けてきたと述べました。2023年11月6日、エモリ大学のグレーゴリー・フェン・ベンス学長は、ジェポン・ロセリン総員、チベット調査アーカイブ図書館、仏教弁証倫理研究所の指導者たちと共に、エモリとジェポン・ロセリン総員とのパートナーシップの25周年と更新を祝いました。25年前、エモリ大学特別居住だったダライラマ法王は、エモリチベットパートナーシップと呼ばれるエモリとジェプンロセリン総員間の学期的な協力関係の調印式に出席しました。この協定は西洋の大学とチベットの著名な総員大学との間で初めて結ばれたものであり、心と精神の教育というダライラマ法王のビジョンと人類のために知識を創造し、保存し、教え、応用するという大学の使命を維持するために考案されたもので、この当初のパートナーシップは慈悲のセンターとして、瞑想的な科学、慈悲に基づく倫理センターと呼ばれる教育研究のグローバルセンターへと発展しました。この慈悲のセンターは科学者、教育者、瞑想家、慈善家とともに科学とスピリチュアリティの交差点におけるプログラムを開拓しています。情報国際関係省は2023年11月5日、ドイツのリトリートハウスベルグホフでヨーロッパ地域 B 卓戦略会議と人権擁護研修を成功裏に終了しました。中央チベット政権情報国際関係省次長のテンジン・リシェ氏、チベット人権擁護家のテンジン・パルモ氏、また情報国際関係省のスタッフが B タグを紹介し、国際チベット青年フォーラムの行動計画を発表しました。ヨーロッパ在住のチベット人国会議員であるウェン・トゥプテン・ワンチン氏とトゥプテン・ギャツ氏は、チベットとヨーロッパ在住のチベット人の状況について見識を深めました。チベット事務所ロンドンのスナンフラス代表とチベット事務所ブリュッセルのリンジンゲンカン代表は、ヨーロッパと中国の関係及びチベットの人権擁護について講演しました。国際チベットネットワーク事務局長のマディ・マケワン氏とチベット人権擁護連合コーディネーターのグロリア・モンゴメリ氏は、インパクトのある人権擁護を行うために実施すべき戦術や戦略に焦点を当てた人権擁護トレーニングを行い、国別グループは具体的な地域行動計画についてプレゼンテーションを成功させました。オーストラリア、ベルギー、フランス、ドイツ、イギリス、オランダ、ポランダ、スペイン、スイスのヨーロッパ9カ国から45名の B タグメンバーが参加しました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございました。